めっちゃうまい。めっちゃうまい。味ついてる？ちゃんと。めっちゃうまい。うん。あ、ラードあるやん、真ん中に。めっちゃ上手。逆だった。逆。昔いてるから余計だね。うまかったね。
しいだけで食べてみる？なんで？ずしっと乗ってる。